手入れ大事。チェーンソー手入れしたら絶好調です。どんどん行きます。次、イチョウ行きます。イチョウ1本引き終わりました。だい太いとこで33、4センチぐらいかな。イチョウいいですやっぱ。まっすぐだし、結構こういう太い枝がバッとまっすぐの幹から出て、そこにこう木が現れて結構ギラギラするんですよね。それとこれが餅の木2枚、これはもう20センチぐらい細いとこでチェーンソー手入れ大事。なんかバーがちょっと変形してて、チェーンが通る溝みたいなとこがちょっとなんか多分当たってたみたいで、刃が綺麗に進んでいかなかったんですけど、そこを直してあげたらもう絶好調に切れ始めました。もうちょっと夕方まで時間あるので、切れるだけ切ってみようと思います。